今日は2月24日、鉄道ストの日です。1898年のこの日、日本で初めての鉄道ストライキが実施されたことに由来して制定されました。当時、日本鉄道会社の機関士ら約400人のストライキにより、上野・青森間の列車が運休しました。このストライキは待遇改善を要求したもので、単なる賃上げの待遇改善だけではなく、労働者の地位向上も掲げていたと言われています。その後、このストライキをきっかけに、日本初の企業別労働組合が結成されました。いかがでしたでしょうか。それでは今日も素敵な一日になりますように。